これ今照らしてるから見えるけど、消すと、いや俺この方がいいような気がするけど。穴から出てきて、ああいうふうにするよね。あれあれあれ。穴があったと思うと巻いてたとか。あれあれあれ。男のポーズ。
最後にそうなんですね。さあでもちょっとお腹が空いちゃって出てきたかもしれないです。はい、そしてですね、今用意してたご飯終わりになりましたので、これでハクビシンのご飯終わりになります。これからですね、
だよ待ってないよじゃあダメだともさん汚くなっちゃうともさん